いや、飲んだ飲んだ。そろそろ家に帰って寝るか。なんじゃ、お前さん民家じゃの。この辺りで粉ミルクを売ってる店を知らないか。この子が腹を空かせて困ってるんだ。ん？そらお前さんのガキか。この時間はどこの店も開いとりゃせん。はよ家に帰って寝したりや。そうか。ほーだほーだ。したぞ。ほーら、高い高い。よしよし。ほーら、揺れるぞ。それ、揺らすぞ。縦揺らしだ。いい子だ。この辺りで粉ミルクを売ってる店を知らないか。ん？なんじゃおっさん。この子が腹を空かせて困ってるんだ。粉ミルクが今すぐ欲しい。こんないかついおっさんが育児しとるんか。こりゃ傑作じゃ。さて女に逃げられたんじゃろ。おっさんも大変じゃの。知らなければいい。じゃあな。まあ頑張ってくれや。ほらほーら。ほーら、揺れるぞ。ほーら、横揺らしたぞ。さあ、縦揺らした。ほーら、揺れるぞ。いい子だ。この辺りで粉ミルクを売ってる店を知りませんか。確かどこかの店に売っとったの。いつじゃったかの。わしが何か買うたついでに気がついたんじゃら。ああすまん、忘れてしもった。でも確かにこの近くに売っとるはずじゃ。よしよし。ほら揺れるぞ。それハッハッハ。揺らすぞ。よしよし。
揺らした。それ揺らすぞ。ほら横揺らしたぞ。いい子だ。この辺りで粉ミルクを売っている店を知らないか。おお、粉ミルクですか。すみません、ちょっとわからないです。私この間ここに引っ越したばかりなんで、コンビニでもあればいいんですけどね。大丈夫じゃけ。今度の週末高速バスでそっち行くし。じいちゃん、変な男作っとらんじゃろうな。冗談じゃって。今度会えるの楽しみにしとるわ。俺も愛しとるで。ん？ああ、ちょっと待って。何おっさん、何かよ。この辺りで粉ミルクを売ってる店を知らないか。ああ、じいちゃん聞こえる？今目の前に小さいガキ連れた変なおっさんがおるんよ。ほんでミルクを売ってる店知りませんかって。ちーちゃん知っとんの？うんうん、ちーちゃんが薬局行ってみって。薬局行きゃ粉ミルク売っとるってよ。そうか、薬局だな。ありがとう。さすがちーちゃん、よう知っとるの。よーしよーし。ほーら横揺らしたぞ。さあ縦揺らした。ほーら高い高い。ほーれ、はっはっは。ほら揺れるぞ。よしよし。ほーら横揺らしたぞ。よしよし。よほら揺れるぞ。縦に揺らしてほしい。ほら横揺らしたぞ。高い高いをしてほしいらしい。さあ縦揺らした。ほーら高い高い。ほーら揺れるぞ。大泣きしちまった。
誰かいないか。あげてくれ。赤ん坊のミルクがいるんだ。こんな時間に困るんよ。もうお店は閉めとるんで。悪いな。ミルクだけでいいんだ。売ってもらえないか。子供が泣き止まねえ。明日また来て使わさい。ちょうど切らしておりますけ。そうなのか。なら他に売ってる店は。この辺にはないの。参ったな。どうすりゃいいんだ。あんたどっから気にさった。いや悪いな、ばあさん。世間話は今度にしてくれ。とにかくどこかでミルク、いや離乳食でもいい、手に入らねえか。そうじゃねえ。いいのなら何とかしてくれるかもしれんな。いいの？町内会のいいのか。水軍アパートの知っとるんか。あの鼻垂れじゃったら何とかするじゃろう。便利な男じゃけ。今どこに行くかわかるか。知らんの。そうか。よーしよーし。ほーら、横揺らしたぞ。ほーら、高い高い。よしよし。縦揺らしだ。これ揺らすぞ。ほら揺れるぞ。よしよし。それハッハッハ。さあ、縦揺らしだ。ほーら、横揺らしたぞ。ほら、揺れるぞ。それ、揺らすぞ。ほーら、横揺らしたぞ。よし。さあ、縦揺らした。ほーら、高い高い。よしよし。ほら、揺れるぞ。そんなに泣くなよ。あれ、キリュウさん、飯野君のアパートどうでした？ああ、そっちは大丈夫だ。
それよりまたいいのに連絡を取ってくれねえか。ハルトが泣き止まなくて困ってんだ。ミルクを手に入れたい。あ、わかった。ちょっと待ってて。すまない、店の前で待ってる。もう少しの辛抱だ。悪いな、ハルト。キリュウさん、イーノ君からの伝言。この近くの床屋さんに赤ちゃんがいるんだけど、そこでミルクを分けてもらったらいいって。床屋か？このスナック街にあるのか。うん、案内してあげたいけど、今ちょっと手が離せなくて。いや、いいんだ。分かった、少し探してみる。だぞ。ほーら、高い高い。それ、揺らすぞ。さあ、縦揺らした。ほら、揺れるぞ。よし、それ、ほら、高い高い、ほら、横揺らしたぞ、それ、揺らすぞ。よしよし、ほら揺れるぞ。さあ縦揺らした。よしよし、横揺らしたぞ。ほーら、高い高い。男は我慢だ。すまない、ちょっといいか。何か？ああ、実はちょっと赤ん坊のことで困ってて。ちょっとなん、あんた、そがんなとこでやめてや。なんなら、でかい声出すなや、ブサイクが。やかましいんじゃ。邪魔すんな。ちゃんと便所に行ってやれ。どこでやろうがわしの勝手じゃ。引っ込んどれ。人んちの前で何すんよ。はい、わっち行きんさいや。くそ、おらちがあかね。すまない、この子を少し頼む。な、ちょっと。おい、いい加減にしろ。お前が邪魔で大事な話が進まねえ。なんじゃこら、やるんか。黙れ、聞
消えると言ってるんだ。それが喧嘩売っとるっちゅんじゃ。上等じゃ。踊れ、ぶち殺しちゃるぞ。おぐわ、おる、なんなんよあんたら、人んちの前で大騒ぎしてからに。すまない。実はこの店に赤ん坊がいるって聞いて、ミルクを分けてもらおうと思ってきたんだ。わかった、ええよ。ちょっと待っとって。この辺りミルクは日のあるうちに切らさんようにせんにはいけんよ。身に染みて分かったよ。ありがとう。とにかく助かった。ええけ、早よ帰って飲ませてやりんさい。いつまでも泣かしとったらかわいそうじゃけん。ああ、いらっしゃいま。気に入ったぜ。さあ行くか。ありがとうございました。ほらほら、ほら横揺らしたぞ。よしよし。さあ縦揺らした。よし。よしよし。ほーら、高い高い。よしよし。それ、揺らすぞ。ほら揺れるぞ。ほら横揺らしたぞ。さあ縦揺らした。それ揺らすぞ。
よしよし。ほーら、高い高い。男は我慢だ。よしよし。ほーら、横揺らしたぞ。よしよし。ほーら、高い高い。それ、揺らすぞ。ほら、揺れるぞ。ほら、横揺らしたぞ。ほら、高い高い。揺れるぞ。よしよし。さあ、縦揺らした。ほーら、横揺らしたぞ。それ、ハッハッハ。よし。それ、揺らすぞ。ほら、揺れるぞ。よしよし。ハルト、ほら、ミルクだぞ。待たせて悪かったな。おい、なんだよ、ミルクが欲しかったんじゃねえのか。ん？キリュウさん、キヨミです。スナックキヨミの。ああ、空いてる。入ってくれ。やっぱり。ちょっといい？え？お腹が減ってるわけじゃなかったみたい。眠いのね。眠い？こういう時は優しく抱っこしてしばらく待つしかないかな。それだけか。うん。マジかよ。大変でしたね、キリュウさん。あんた、わざわざ心配して来てくれたのか。うん、なんかほっとけなくて。迷惑かもしれないけど。面倒見がいいんだな。店の方はいいのか。
うちに来るのはみんな常連さんだから、今は少しくらい私がいなくても平気。あんたにも子供がいるのか。え？子供の扱いに慣れてる。少し前に友達の子供を預かったことがあるから。あ、そろそろお店に戻らなきゃ。おやすみなさい。今日はゆっくり休んで、明日また春人くんのパパを探すんでしょ。ああ、そうだな。それじゃ。
心うるずっとってんか悪い。ナグモか。何か用か。冷たいの。もう知らん中じゃないじゃろが。お？今度は子分連れか。なんで俺を目の敵にする。ほっといてくれねえか。なら早う東京に帰ったらどうじゃ。あ？頭、そいつは誰なんです？よう聞いてくれたの。こいつはな、東京から来たよそもんじゃ。見てみ、憎ったらしい面じゃろ。頭、もうそろそろ時間なんすけど、早く行かねえとまたブーブー文句言われますよ。バカだれ。誰が文句言おうが知らんわ。おい、言うた踊れ。頭に向かって偉そうな口聞きよって、まだ話の途中じゃろうが。いえ、あいつもう聞いてねえみたいですけど。ほら、あのクソゲタが。今度にしましょうね。こっちは頭が行かねえと始まらねえんですから。命拾いしたの、キリュウ。じゃがの、今度会うた時が己の最後じゃ。よう覚えとけ。ったく、面倒なのに関わっちまったな。噂をすればってやつだ。ん？ちょうど今桐生さんのところに行こうと思ってたの。ちょっと頼みがあって。俺にか。なんだ。桐生さん、野球できます？まあルールくらいは知っている。そっか。飯野くんのやってる草野球チームで今日これから試合があるんだけどね、急にメンバーが足りなくなっちゃって、それで私から頼んでほしいって言われちゃったの。試合の人数合わせってことか。わかった。あんたらには昨夜から世話になりっぱなしだしな。ごめんなさい、なんか恩着せてるようで。今からすぐにってことか。うん、球場まで案内するけど、私まだ支度があるから、先にロープウェイ乗り場で待っててくれます？ロープウェイ乗り場か。すぐに追いつけると思う。ああ、わかった。
リーさん、ごめんね、お待たせ。俺も今来たとこだ。ハルト君のパパ探さないといけないのにね、邪魔しちゃったみたいで。いや、草野球の試合なら地元の人間もたくさんいるだろうしな。かえってハルカのことを聞くにも好都合かもしれない。そう言ってくれると嬉しいけど、なら行きましょう。球場まで案内する。ああ、頼む。おう、キリュウさん、よう来たの。急にメンバーが腹壊しおったんじゃ。じゃけ、宿代の代わりと思うてくれや。ああ、わかってる。いいの、くん。あんまりキリュウさんに恩着せがましくしないでよ。なんなら、キヨちゃん、わっとるよ。じゃけど、本人がええ言うとるんじゃけ。キヨちゃんも、そがーにこいつの肩持つことないんじゃないの？イーノ君には関係ないでしょ。冷たいの。おいじゃ、キリュウさんはライトの8番じゃ。じゃけど、あんまり頑張りすぎんでええわ。わしら気軽に楽しゅう野球するのがモットーじゃけ。そう？でも相手チームはそういうつもりじゃないみたいよ。見て、キリュウさん。ん？面白いもんじゃ。のう、よくよく踊れとは縁があるの。本当に狭い町だな、ここは。キヨちゃん、あんた、なんでまたそいつと一緒なんじゃ。何？別にいいでしょ。ええわけないじゃろ。なあ、キヨちゃん、わしの気持ちはよう分かっとるはずじゃろうが。そんなうさんくさい男に近づいちゃいかんど。わしの身にもなってくれや。ああ、気色悪い声出すな、ナグモ。キヨちゃんはお前なんぞ興味ないんで。外野はすっこんどれや、バカだれ。踊れも英気になっとるんじゃなあと。もうあの店には出入り禁止じゃ。踊れ、今度キヨちゃんの店に近づいたら命はないと思えや。勝手なことばっかり。そろそろ試合じゃねえのか。あんたらのベンチはあっちだ。言われんでも分かっとる。頭、もういいじゃないですか。さあ、みんな待ってますから。ああ、今日の試合は荒れそうじゃの。あんた、前に投げ元なんかあったんか。いや、ちょっとした因縁でな。それより、あいつらとはよく試合するのか。相手はヤクザだろ。ヤクザは今おった広瀬一家の3人だけじゃ。後のメンバーは仇じゃけ。それにの、南雲もあれで野球にだけは真面目じゃ。なんかあってもわしが守っちゃるけ。あんたもあのバカたれは気にせんでええど。野球に関しちゃ真面目なんじゃなかったのか。あの人、全員デッドボールにする気みたい。カモン、どうした、早うかかってこんか。いいのこれ、乱闘じゃろが。なんじゃ腰抜けが。威勢が良かったんはガキンコロだけか。おう、踊れ。それでも金玉ついとるか。松永の兄貴、次のバッター、あのキリュウっておっさんす。ああ、じゃけど頭は何ムキになっとんじゃ。野球までむちゃくちゃしょったら
あの人のええとこ何もなくなるで。さあどうでもいいですよ。今日は頭乱闘しねえと収まらないみたいだし、ならとっとと終わらせて帰りましょう。ほうじゃの。大丈夫キリュウさん。南雲が狙ってんのは俺だ。もう少し俺の打順が早けりゃ他の連中に痛い思いさせずに済んだかもな。え？ようやく本命のお出ましじゃ。今日はよう指が滑りよるけ。わしも自分の玉がどこに向かうか責任が持てんのじゃ。悪気はないんで。顔面と真ん中にぶち込んだろ。見とれよ腐れ外道が。死ねえ。確かに今日は指がよく滑るな。俺も自分のバットがどこに飛ぶか責任が持てねえ。ほうか。始めますか、松永の兄貴。おう。まずいでこりゃ。お遊びはここまでじゃの。よっしゃ、喧嘩じゃ喧嘩。死にさらせ！
死にさらせ。試合終了だ、ナグモ。お、踊れ。こん、かまつたれが勝手に終わらすな。お疲れさん、後で合流するわ。悪かったな、せっかくのお楽しみを台無しにしちまって。いや、エンジャー、キリュウさんのせいじゃないですけ。じゃけどあんた、ええ腕っぷしじゃのう。ヤクザ相手に完封勝ちじゃ。ナグモのバカタレにゃ、ええ薬になったじゃろ。そうそう。悪いのはナグモくん。野球にだけは真面目だったのに、見損なった。もううちには出入り禁止するかな。ああ、それがええわ、キヨちゃん。ナグモにはもう一杯も酒飲ませたらいけんよ。ところで、イーノ君、さっきの話だけど。おお、そうじゃ。キリュウさん、さっき預かっとったこの写真じゃがの。うちのチームの連中は、やっぱりこの子を見たことないっちゅうとる。そうか。わかった。手間は取らせたな。この後チームで打ち上げなんじゃ。キリュウさんもキヨちゃんも一緒に来んか。いや、遠慮しとく。俺にはやることがあるんだな。この子の父親を探さなきゃならない。それなら私も遠慮しとく。ほうか。
じゃあアパートのことで何かあったら気軽に言うてくれや、キリオさん。もうあんたはわしらの仲間じゃ。キヨちゃんに手出さん限りはの。ああ、わかってる。ほいじゃ。はるかちゃんの手がかり見つからなかったですね。ああ、こうなると本当にはるかがこの町にいたのかも怪しくなってきたな。え？ここはそんなに広い町じゃない。その割にはるかの顔を知ってる人間にまだ一人も会えてね。あいつはこの町を素通りしただけで、そんなに長い時間はいなかったのかもしれない。もしそうなら、ハルトの父親がここで見つかるとは思えないな。キリュウさん、アパートに帰るよ。服も着替えたい。あ、ならその後またうちのお店に来て。うん。一汗かいてお腹空いたでしょ。今日の埋め合わせにご馳走する。そんな気使う必要はないぞ。いいから、ハルト君のお世話もしたいし。ふん、分かった。じゃあまた後で。いらっしゃいませ。うまいな。さ、行くか。ありがとうございました。
いらっしゃい。どうぞ。ええ。なあ、ママ。はい。この店はいつも空いてるんだな。耳の痛いこと言うな。うちだけじゃないです。ここのスナック街はもう火が消えちゃってて、昔と違って若い人はみんなよその町のキャバクラとかに行っちゃうの。やっぱり今日の感情は払わせてもらうよ。ご馳走するって言ったんだから恥かかせないで。うちにだって常連さんはいるし、女一人ちゃんと食べていけてるんだから。この店はずっと一人でやってるのか。まあそうかな。それよりまずは乾杯ね。ああ、大丈夫ですか？例のやつ、そろそろ時間なんじゃ。いや、まだいいだろう。俺がこいつをゆっくり味わってからだ。おう、表出や、キリュウ。いい加減にしやがれ。俺にはもう時間がねえんだ。なんなら。遊び相手なら他のやつを渡れ。お前と違って俺は忙しい。どう、南雲、探しとったで。いい飲みっぷりだぜ、ハルト。え？邪魔するで。なんなんです？わしは、マスズエ組じゃ。南雲の面倒を見とりますがの。わしは組長の舛添いうもんですが。チーとママに話があるんじゃ。私に？おう、込み入った話ですけ。そちらのお客さんは外してもらえませんかの。帰れ言うとるんじゃ。あんたに指図される覚えはねえ。俺はただの客だ。気にしないで続けてくれ。ほう、じゃったら構わんが、後で吠え面かかんこっちゃ。キヨちゃん、すまん。え？なるほどの。評判通りの美人ママじゃ。
我がこの店で見かじめ取らんのもうなずけるのう、南雲。じゃが広瀬一家からうちへの上納金が遅れとるのはどういうわけじゃ。舛添の親分、わしはの陽明連合会直系に名を連ねる舛添組を背負っとるんで、踊れら四次団体のボンクラどもまでいちいち上納金催促せないかんのか。踊れらがきっちり見かじめ取らんけ、金が遅れとるんじゃろうが。上納金は今うちの親父が伏せってますけ、もうちと待ってつかさい。じゃったらやることやれ言うとるんじゃ。みかじめなら払えますよ。ママいいの、よその人は構わないで、この町の問題なんだから。ええんじゃ、キヨちゃん、これは受け取れんよ。これ受け取ったらわしゃもう客としてこの店に来られんようになる。何しとるんじゃ、南雲。踊れ、わしらに恥かかせるんか。おう舛添の親分、わしらにはわしらのやり方がありますけ、この町の仕切りは広瀬一家に任せて使わさい。へえ、そこまで惚れとるっちゅうんか。ほうか、そんじゃったら我も腹くくっとるんじゃろうな。へい、邪魔したの。今度は客として飲みに寄らしてもらいますな。まあ、すまんな、キヨちゃん。南雲、早う来いや。我はこれから男を見せるんじゃろうが。ごめんね、ハルト君。怖かったね。少し外の空気を吸ってくる。え？すぐに戻る。さっきからユニフォーム着た男が走り回っとる。なんじゃ？これからナイターでもやるんかの？さっきバリ大勢のヤクザが広瀬一家の前におったんよ。あんたもあそこには近づかん方がええよ。鍵がかかってる。
えらい形相で飯野さんが走っとったな。広瀬一家が何かやらかしたんじゃろうか。飯野さんか。南雲を見なかったか。もう見たで。そのことじゃ。さっき南雲がヤクザどもに引きずられちょってのう。わしも今広瀬一家に助け呼びに行くとこなんじゃ。ほんまのバカだれ。弱いのにヤクザなんぞなるけ小柄なことになるんじゃ。どの辺で見た。どこへ向かってた。丘の上に向かっとるようじゃった。あ、じゃよ、ケリュウさんはいかんで、南雲のことは広瀬一家に任せるんじゃ。ええの。そこまで待ってる余裕はね。いくらあんたが強い言うても、これ以上ヤクザに首突っ込んだらいけん。相手は南雲より格上の極道じゃ。しかも 4,5 人はおったんで。分かってる。それより丘の上ってのは。ロープウェイで登った先じゃ。おいじゃが、夜はもう動いとらんけ。この時間じゃったら歩いて山道を上がっていくしかないで。ってことはつまり山の上を目指せばいいってことか。わしゃとにかく助けを呼んでみるけ。悪いことは言わん。あんたここで待っとけな。いらっしゃいませ。ありがとうございました。いらっしゃいませ。ありがとうございました。鍵がかかってる。
れ、桐生さん。お前は。そうです、トラフルです。こんなとこで会うなんて奇遇ですね。ここ、私の実家があるんですよ。ほう、そうなのか。ただ、この辺も昔に比べて物騒になりました。まあ、カムロ町ほどじゃないですけどね。ところで、尾道でもいろいろ事件が目立つようになってしまったので、こちらでも SNS を開設したんですよ。こちらでも桐生さんに SNS の投稿が届くようになります。もし助けていただけるものがあれば、ぜひ解決に協力してください。それじゃあお願いします。尾道を良くするために頑張りましょう。知っとるか、踊れの今の格好のジェット式いうんじゃ。昔中国で裏切り者に取らせとったポーズじゃけ。踊れによう、お似合いじゃ。おれ、マッソへの親分、ナグモ、なんならお前、さっきスナックにおったやつじゃの。キリュウ、わざわざ小川な場所までわしらを追うてきたか。我なぐものなんじゃ。おう、俺はそいつの喧嘩仲間だよ。喧嘩仲間、引っ込んどれや、キリュウ。国道の世界に組み突っ込むな、バカだれ。極道だろうが何だろうが、こっちは赤ん坊を流されてるんでな。お前らには一言詫び入れてもらわねえと、こっちが収まらねえ。酔っとるんか、おさん。わしらに喧嘩売っとるんじゃったら、こうてやってもええがの。命の保証はせんど。喧嘩を売ってんじゃねえ。お前らが詫びを入れりゃ許してやると言ってるだけだ。何のつもりじゃ、キリュウ。マッソ組相手にソガーな真似してただじゃ済まんと。お前が俺の心配をするのか。バカだれ、誰が我のことなんか。じゃがの、我が殺されたりしたらの、キヨちゃんが泣きよるんじゃ。やっぱりお前はいい男だ。え？おお、ええ加減にせんか。いつまで二人でやっとるんじゃ。おもろいおっさんじゃけ、命までは勘弁しちゃる。お前らも適当に相手したれ。チーと痛い目見りゃ酔いも覚めるじゃろ。一応言うておきますがの、あんならチーとただの敵とは違いますけどね。Mm-hmm.
やりよった。ほいじゃが、相手は舛添組の極道が5人もおったんで。わりゃ、なんちゅう男じゃ。立てるか、南雲。桐生さんよ、あんたはなんでわしなんかを助けたんじゃ。男ってのは惚れた女の前じゃカッコつけたいもんだよな。ん？男なら誰だってそうだ。その女の前では絶対に弱さは見せられねえ。強い自分であり続けたいと願う。だがそのために命まで張れる男はそうはいない。さっきお前は絶対に逆らえないはずのものに対してさえ男の覚悟を曲げずに貫いた。そんな男黙って見殺しにできるわけがねえ。俺があんたを助けた理由はそれだけだ。負けじゃ、完全にわしの負けじゃ。あんたにじゃったらキヨちゃん取られてもわしは納得するわ。潔よ、身を引けるわい。
安心しろ。俺と彼女はそんな仲じゃねえ。じゃけど、あんたみたいな男がそばにおったら、どうせキヨちゃんはもうわしに惚れてくれんじゃろ。そういうことですけ。わしゃ決めたわ。決めた？キリュウの兄貴、どうかこれからわしに兄貴と呼ばせてつかんさい。いや、おい、ちょっと待て。待たんです。わしは兄貴についていきますけ。どうかよろしく頼みます。おい、話せ。いえ、話さんですね、キリュウの兄貴。わしらこれから兄弟ですけ、杯しましょう。あ、いや、なんなら杯はええです。ただ、兄貴と呼ばせてもらえりゃそれでええですけ。頼みます、兄貴。兄貴、頼みます。わしゃ、兄貴に惚れたんじゃ。もうキヨちゃんには思いの届かんわしですけ。兄貴、わしの身にもなってつかんさいや。勝手にしろ、兄貴。さあ、どうぞ兄貴。な、え、ちょっと頭、そいつ。バカだれ。そいつとは何じゃ。わしの兄貴じゃ。これからは桐生の兄貴と呼べや。は？兄貴、ここがわしら広瀬一家の事務所ですけ。遠慮のをやってつかさい。あの頭、舛添の親分にさらわれたとか飯野さんに聞いたんすけど。何ボケっとしとるんじゃ、雄太。はよ酒でも出せや。え、はい。お、なんじゃ、おやっさん来とるんか。ええ、暇だからって。グッドタイミングじゃ。兄貴、うちの親父紹介しますけ。奥へどうぞ。おい、南雲、杯受けろなんて言わねえだろうな。挨拶だけだぞ。分かってますって。ま、どうぞ。おやさん、失礼します。おう、また病院抜けてきたんですか。ええんですかいの。大丈夫だよ、医者もグルなんだから。俺ね、車で事故ったっつって保険金もらって入院してんの。本当は全然悪くないんだけどさ、寝てるだけで金入ってくんで。兄貴、
わしらの親父で広瀬ですわ。昔陽明連合会と近江連合で勝ち負った時は最前線で爆弾投げてたっちゅう人ですけの、親父さん。もう昔の話だから。おい、南雲、もっと言えよバカ野郎。あ、いや、まあその前に客人をご紹介させてください。こちら東京からいらしてる桐生さんです。今後しばらくこの事務所にも出入りしますんで、お見知りおきください。さあ、兄貴。桐生一馬です。お初にお目にかかります。まあうちもヤクザだけど、ゆるくやってるところだから、東京の極道から見たらあれだろうけど。いえ、俺は仇で。あれ、あ、そう。いや、俺はてっきりなあ。いや、こちらの兄貴は極道顔負けの器量ですけん、おやっさんがそうおっしゃるのも無理ないですわ。お、そうだ、南雲、お前上納金どうした？もううち金ないよな。上の筋から何か言ってきてないの？まあそっちはわしの方でうまくやっておりますけ。おやっさんは気になさらんで使わせ。あ、そう、ならいいんだけどさ。おい、ゆうた、頭おるか？頭！ちょっと見てきますけ、兄貴も。ああ。なんなら客人の前でみっともないじゃろうが。お、どうしたんじゃ高城ら、鼻血で取るで。松永の兄貴が店の客に袋叩きに追うとるけ、はよ助けに行かにゃ。あ、何があったんじゃ。飯がまずいとか、女がブスで料金が高いだのグダグダ因縁つけてきよってからに。なんじゃ、全部ほんまのことじゃろうが。じゃけど今日は松永の兄貴、頭に血のぼらして客を殴ってしもうたんですわ。なんでそがんなことするんじゃ。店のもんが客殴ってどうするんじゃ。あれです、頭、今日俺らそこの桐生さん一人にボコられたじゃないですか。それが町の噂になってるらしくて、で松永の兄貴、組やおやっさんのことまでバカにされて切れたそうなんです。ほっとけほっとけ、そんなんで客殴っとったら商売にならんじゃろうが。悪いのは松永じゃ、殴らせとけ。いけんですって。相手は荒っぽいのが10人はおって、もう誰も止められんのんです。頭、早く行って松永の兄貴を助けねえと。ええからほっとけ。おう、それより高城、こちらはわしの兄貴で桐生さんじゃ。お前もよう顔を覚えとけ。もうええわ、わしらだけで行きますけん。ゆうた、行くぞ。わかった。ったく、すんません兄貴、あいつら礼儀っちゅうもんを知らんけ。本当にほっといていいのか。さっきの若いの土葬持ってったぞ。いや、ええんですわ。ほれ、兄貴覚えてます？野球の時、ゆうたともう一人おった松永って。確かにお前を入れて三人いたな。その松永に任せとるモレのいう店があるんですがの、客のクレームでよう揉めよるんですわ。言うたらうちの日常業務っちゅうわけで。モレノって店は近くなのか？え、まあスナック街からアーケードに抜ける手前ですがの。それより兄貴、わしはこの組の頭ですけ、若いもんはしっかりしつけときます。兄貴にはもうこの事務所を家と思っていただいてね、
まあおやっさんとわしを入れてもうちはたった5人の組ですがの。まあくつろいでつかさえ。兄貴、どちらへ？ちゃん、あんたほんまにブサイクじゃの。やめてって。じゃけど父はなかなかのもんじゃ。いいよ。どう、うちはそんなんじゃ。ほれ脱げやの。今月客に向かってよう手出したもんじゃの。おお、踊らみたいなチンピラ、なんぼでも海に沈めじゃろ。うっせ、お前らいい加減にしろ。そん口の聞き方は何だ。おう、なんじゃい。本店は今取り込み中じゃけ帰れ。回り右じゃ。おお、お、なんじゃ悪い。お前らと同じこの店の客だ。はあ、俺もせっかく楽しもうと思ってきたんだ。もう少し行儀よくしてもらえねえか。おっさん、よそもんじゃろ。何も知らんのに格好つけてからに。わしらの行儀がなんじゃい。はあ、またあのおっさん。あれ、さっき頭が兄貴とか言うとった。おう、このおっさんがわしらに行儀を教えてくれるらしいで。ほいじゃが、その前にこの町の流儀を教えちゃろうかいの。離れてろ、もう大丈夫だ。よっしゃ、やったれ。じゃあ、あの人は。いやー、さすが桐生の兄貴じゃ。お見事。
大統領じゃ。ずいぶんのんびり来やがったな、南雲。わしが仇の客殴るわけにはいかんですけ。堪忍して使うさい。おう松永、お前大丈夫か。いや心配したんで。よかったの。荒くれどもは桐生の兄貴が追っ払ってくれたんじゃ。よう礼を言うとけ。桐生、踊れ野球の時の。ああ、もうええ松永。こん人はわしの兄貴になったんじゃ。組の事務所にも出入りするけ、お前らもこれからはそのつもりでいろやな。何言うとるんですか頭。そがーな話ないでしょ。勝手に何やっとるんですか。バカだれ。昨日の敵は今日の兄貴じゃ。機嫌ようせえ。それともわしの言うことが危険ちゅうんか。おいじゃったらわしらの立場はどうなるんの。昼間頭がこいつに喧嘩ふっかけたのに突き合わされたんで、それを組の頭にコロコロ態度変えられちゃわしらついていけんでしょうが。この恩知らずが、誰が今お前を助けてくれたと思うとるんじゃ。キリュウの兄貴がおらんかったら踊れらどがーな目に遭うとったかわからんで。お、ここはわしの店ですけ、余計な口挟まんで使うさ。何がわしの店じゃ。わしが踊れに任せてやっとるだけじゃろうが。それにの、さっきの客の中に造船所のもんもおったろ。あいつらに手出すのはご法度じゃ言うとろうが、連中がその気になったらわしらの組あっちゅう間に潰されるぞ。あ、それでおやっさんに顔向けできるんか。あの頭。あ、ちょっと兄貴、どこ行かれるんで。紹介がまだ済んどりませんが。スナック清美に子供を預けたきりなんでな。悪いがもう行かせてもらう。ああ、じゃったらまた明日事務所に顔を出して使わさい。いつまでも待っとりますけ、兄貴の都合のええ時に。ああ、そうだな。兄貴お疲れした。どうか気ぃつけて。情けねえな。まったくじゃ。いらっしゃいます。ありがとうございました。
キリュウさん、大丈夫だったの？南雲くんは？あいつも大丈夫だ。遅くなって心配かけた。それならいいんだけど、もう帰ってこないんじゃないかって。悪かった。あれから何があったの？え、それじゃキリュウさん、広瀬一家の組員に？なんでそういう話になるんだ？違う、そうじゃない。ただ組の食客に招かれたってだけだ。組に入ったわけじゃない。うん、正直違いがよくわからないけど、でもとにかく南雲くんとは仲良くなったのね。よかったとは思うけど、あの人あんなに桐生さんのことを目の敵にしてたのに。そうだな。明日また広瀬一家の事務所に顔を出すつもりだ。今日はいろいろあって、連中に遥かや春人の父親のことを聞けなかった。あ、じゃあそれを聞くために広瀬一家へ？そういうつもりじゃなかったんだが、まあ成り行きだな。それじゃあまた来る。ええ、いつでも。Oh!
兄貴、ご苦労様です。お疲れ様です。うっす。どうも。なんじゃ踊れら、ふぬけた挨拶しよって。それより前から気になってたんすけど、その赤ん坊は？言っとくが、俺の子じゃない。それに孫でもない。じゃったらどこぞからさらってきた？なわけあるかボケ。お前は兄貴をなんじゃ思とるんじゃ。いや、それについちゃ違うとも言い切れねえか。は？この子はハルトってんだが、父親を探してる。俺がこの町に来たのはそのためだ。どういうことすか？もうその前にどうぞ兄貴、おかけになってつかせ。ハルトの母親だ。撮影されたのはこのスナック街だったらしい。この人が知ってるか？え、頭、俺にも。いや、思っとったより偉い若いけ面食らってしもたわい。まだ女子高生くらいじゃろ？もうそうじゃろ？本当に？ほいじゃが、わしら見たことないですわ。こんな美人近くにおったら忘れるはずないですけ。名前は沢村遥か。芸能界に入ってしばらくテレビにも出ていた。ああ、道理で可愛いと思いましたよ。それでも見たことはないか？そうだ、俺ちょっとおやさんに用事頼まれてて。すいません、これで失礼します。なんじゃい、おやさんの用事って。いや、なんだったっけ。歩きながら思い出しますんで。松永の兄貴、わしらもモレノの後片付けせないかんですけ。そろそろ。おう、そうじゃの。いや、すいません、わしらもう行きますわ。松永の兄貴、行きましょう。いや、なんちゅうか、うちは小さい組ですき、みんな忙しゅうて。そうみてえだな。今日は親分いねえのか？親さん、どうですかの。あん人はいつの間にか裏口で出入りしておりますけ。わし、ちょっと見てきますか？いや、いいさ。だが、いるなら帰る前に挨拶しとこうと思ってな。ほうですか。東京の客人かい？ええ、お邪魔してます。入んなよ。なんだそりゃ。おい、ハルト。あ、いいよいいよ。それよりどう？うちの方で何か不自由させないかい？おかげさまで
大丈夫です。うん、あ、そう。南雲にあんたのなりそめ聞いたけどさ、えらく世話かけたみたいだね。それでかどうか、昨日あんたにやられた例の松田組、あんたのことは調べ回ってるってよ。そうですか。でも俺は堅気の人間です。こちらにご迷惑はかけないようにします。南雲はその迷惑をかぶるつもりであんたを食客に招いてんだ。あれで一応その辺は腹くくってんだろ。ジジイの膝の上が気に入ったか。え、すみません。ほらパパのとこ帰んな。それじゃあ俺はこれで。もう行くのか。また顔見せに来てよ。俺ずっと入院してて暇すぎて抜けてきてんだ。保険金生活も楽じゃないんだよ。また寄らせていただきます。失礼します。親分。兄貴、もうお帰りで。ああ、邪魔したな。またこれから坊ちゃんの父親を探しに行くんですか。そのことは一旦忘れてくれていい。え、あれ、いやなんでまた。いいんだ、それじゃ。桐生さん、ちょっと。ん？うちの店の近くに昨夜の舛添って組の人たちがうろついてる。桐生さんのことを探してるみたい。わざわざ知らせに来てくれたのか。当たり前でしょ。赤ん坊連れてる時に絡んで来られたら大変よ。確かにな。ここで立ち話してると見つかるかもしれないから。さあ、こっち坂の途中に龍南神社って静かなところがあるから、とりあえずそこへ。キリュウさん、こっち。キリュウさん、早く。
キリュウさん、早く。おう、アレミ、ガキを抱えとる男じゃ。キリュウさん、あの人たち。俺に何か用か。何寝ぼけたこと言うとるんじゃ。昨夜何やらかしたかもう忘れたんか。面貸してもらうと。じゃがその前にちーと痛い思いしてもらうけ。下手に抵抗せん方が長引かんで。ママ、ハルトを頼めるか。さあ、ハルト君、こっち。このおっさん、ただものじゃないけえの。殺す気でやったれや。キリュウさん、大丈夫だった？ああ、ハルトは無事か？ええ、大丈夫。すまないな。今のうちに先を急ぎましょう。キリュウさん、こっち。キリュウさん、早く。龍南神社、ここか。少し休憩。でも桐生さん、こんなことになって春人君のパパを見つける前に舛添組に捕まったら。まったくな。最初に南雲たちと関わったのが運の月だ。だが連中と話して分かったこともある。はるかはやっぱりこの町にいたみたいだ。え？どういうこと？広瀬一家の連中は遥のことを知っている。少なくとも写真を見せた時、顔は見たことがあるって反応だった。ただそのことを俺に言えない事情があるらしいな。遥ちゃんって芸能人だったんですよね。だからみんな顔を知ってたんじゃ。いや、それだけのことなら俺に遥のことを隠す理由がない。広瀬一家の連中はこの町で遥と何か関わってたと考えるのが自然だ。俺も人のことは言えねえが、あいつらも相当不器用らしい。
はるかのことを隠そうとしているのがはっきり顔に出ていた。それでも俺は不思議と悪い気がしねえし、無理に聞き出そうとも思わねえ。連中が言い出すまで待つつもりだ。それでいいんですか、キリュウさんは。俺はあいつらが嫌いじゃない。え、これからモレノに顔を出してみる。モレノって広瀬一家の。ああ、松永って男がやってる。今一家の連中が何人かいるはずだ。それで悪いんだが、またハルトのこと少し預かっててもらえねえか。スナック街で舛添組に絡まれると厄介なんでな。そんなことなら遠慮なく言って。ハルト君ならいつでも大歓迎。夜になったらアパートに連れて帰ってあげる。すまないな。うん、じゃあまた後で。ちょっとやばいって。うん、嘘、嫌だ、そんな。うわあ、ああ、おい、大丈夫か。何があった？おい、動けるか。俺は大丈夫だから。彼女を。彼女？私もなんとか大丈夫。どうなってる？あれ、なんで私がそこに。なんだこれ、目の前に俺がいる。どうなってるの。俺夢でも見てんのか。何が起きてる。お嬢様。お嬢様。つまり階段から転げ落ちたショックでお前らは人格が入れ替わったと。多分そうみたいなんです。俺らだってわけわかんねえんだよ。お前が和夫で、そっちの男の中身が今は和美か。名前まで紛らわしいな。そんなバカなことがありえない。落ち着きなさい村中。不良が気安く私を呼ぶな。いいのかそんな口聞いて。そいつはあんたが使えるお嬢様なんだぜ。お嬢様、おふざけおやめください。とにかくまずは怪我の確認を。大丈夫だって、怪我はしてねえよ。それにただの怪我なんて今大した問題じゃねえだろう。
んたは桐生さんだったっけ。悪いけど今起きてること街で言いふらさないでな。どうせ誰も信じちゃくれないだろうけど。和夫くん、なんでそんなに余裕なの。私たちとんでもないことになってるんだよ。見えすいた芝居を。お嬢様、とにかくここは一度お帰りいただきます。わかったよ。じゃあ和美も一緒に。なりません。え、でも村中。前から申してます通り、いかなる理由でもこんな不良をお屋敷には入れられません。たく、頭の固い執事だね。けどどうせすぐに考え直すことになる。俺たちが元に戻るにはせめて二人一緒でなきゃ直しようがないんだから。さあ、妙な真似はもう結構ですから行きますよ、お嬢様。カズミ、大丈夫だ。すぐに迎えを起こすからな。よう、カズオだったな。あ、いや、今はカズミか。ええ。大丈夫か。なんか複雑な状況みたいだったが。複雑なんてもんじゃないですよ。私このままずっとカズオくんの体なのかな。おい、参ったな。泣いたってどうにもならねえだろう。男の体もそう悪いもんじゃねえぞ。試しに立ちションでもしてみろ。結構いいもん。いや、それより何とかして元に戻る方法を見つけたいよな。俺に何かできることがありゃ。ん？お前まさか。どう階段落ちたってさ、人間中身なんか入れ替わんねえって。それじゃああれは全部芝居だったわけか。まあね、あんたの言う通り。桐生さんだったよな。あんたを巻き込んじまったのは悪かったけど、実はこっちもちょっと訳ありだったんだよ。どんな訳だ。俺と入れ替わったって言ってた女の子、和美はあの石見一族のお嬢様の一人でね。石見だと。ああ、本家ではないけどかなり本家筋に近い、つまり本物の金持ちってやつさ。こんな俺と和美が付き合ってるなんて誰も信じちゃくれない。そうだろうな。和美は家柄や血筋がいい割にまともな子でさ、人の生まれとかよりちゃんと中身を見てくれる。要するに俺もあいつもマジなんだよ。けど周りの人間、特にあの村中って執事は俺たちを必死に引き離そうとしている。彼女の親を説得して海外留学を進めてるんだ。もしそうなれば俺たちはもう二度と会えないかもな。
なるほど。だからそうはさせないためにさっきの芝居を打つ必要があったのか。娘の中身が他人と入れ替わってるとなりゃ、元に戻すまでは二人を引き離せないだろう。みんながそれを信じるとは思えないがな。 100% 信じさせる必要はないさ。もしかしたら本当かもってくらいでいい。それでも俺らが入れ替わった芝居を続ける限り、誰も二人を引き離すわけにはいかないはずだ。突飛なことを思いついたもんだ。全部お前のアイディアか？いや、彼女だよ。なんかそういう映画だかドラマを見たことあるんだって。なるほどな。あ、ちょっと待った、桐生さん。ん？村だから、和美のお月の、多分俺を迎えに。いや、お前一人を迎えに来たにしちゃ人数が多すぎるようだ。まあとにかく俺はまた和美のフリスから桐生さんも話し合わせてくれる。村中、私を迎えに来てくれたのね。和夫君はどこ？あんたは関係嫌だと言った。それなら。どういうことなの？答えなさい村中。クソガキが、いつまで猿芝居してやがる。違うわ、これは芝居なんかじゃない。本当に私は和夫君と体が。うるせえ。どうだ、これ以上痛い目見たくなけりゃさっさとその気持ち悪い芝居をやめろ。違うの村中、本当に私は和美なの。お願い信じて。おお、まだ続けるのか。その化けの皮いつまで持つかな。キャッ。おれ、どうだ、さっさと謝っちまえよ。違う。ああ、私はカズミよ。このガキ。そこまでだ。ああ？この一件、俺には全く関係のない話なんだが、女に手あげるやつを見過ごすわけにはいかねえんでな。桐生さん、あんた町のもんじゃねえな。部外者が余計なことに首突っ込むとどういうことになるか。いい勉強させてやるよ。あんた見てたのか？ええ、一部始終。あんたさっき俺が止めに入らなかったら。さーてどうでしょうね。考えてることが同じやつ。これからもあいつらは試され続け。いや、あの二人はきっと大丈夫だ。そりゃどうも。ああ、待って。